はい、皆さんこんにちは、動きのコツ研究所代表の生野達也です。今回は、手のひらを返すコツというのを紹介します。今回は、こちら右手を麻痺側として、解説していきますね。皆さんですね、麻痺側の手、その手のひらが返らないということで、お困りの方も多いのではないでしょうか。具体的にはこう手がちょっと曲がってしまったりして、手が指がグーになったり肘が曲がったりしてしまって、手のひらがこう上を向いてしまうと、なかなかこう下向かないで困るんですっていう方も多いのではないでしょうか。今回はそれが、この手のひらが少しでもこう柔らかく下を返す、下に向く、手のひらを下に返すというコツを紹介しますね。で、このですね、皆さんこう手のひらがこう上向いてると下を向かないという時に、どんなリハビリをしているでしょうか。おそらくですね、いい方の手でギュッと下に向けたりとか、リハビリで、リハビリのセラピストの方にこう揉んでもらったりとか、ストレッチをしてもらったりとか、してるのではないでしょうか。でもですね、きっと、一回こうほぐしたり柔らかくしたりギュッとしたりしても、すぐ戻ってしまうということがあるんじゃないでしょうか。動いたりしたらまたぐっと上向くとかですね、いい方の手でギューッと下向けても離すとグイーンと戻ってしまうなんていうこともあると思います。これはやっぱりなんでかというとですね、脳の中で勝手にこう手のひらを上に向けるような、力が勝手に入ってしまってるわけですね。それが力を入れすぎてる癖みたいなのがついてるわけです。で、要は脳の指令が暴走してまってるわけですね。で、実はですね、脳科学の知見からすると、この脳の指令が暴走してるっていうのには、実はうまく感じられてない、体の感じ、今回腕の感じですね、腕の感じが正しく感じられていない時に暴走が起きてしまうっていう話が、明らかになっています。なので、そのうまく感じられていない手の感じっていうのを正しく感じるように、気をつける、集中して感じていくと、そうすると脳の中での指令が正しくなるので、力が勝手に入らなくなる、その結果力が抜けるということがあるんですね。なので、こういったそういった意味でコツのリハビリでは、気をつける、体を感じるということに非常に重きを置いています。それはなぜかというと、脳の指令を正しくするためなんですね。では今からするのは、確認していきますのは、この手がどう感じられていないかというのを確認して、その後にどうやって正しく感じていくかっていうのをご提案していきますね。じゃあ進めていきましょう。で、皆さんですね、手のひらが上向いているところからこう下を向けてみましょう。いい方の手で、この時にちょっと目をつぶってもらって、こういい方の手で麻痺側の手をぐっと下向けますよね。この時に麻痺側の手がどこで動いているか、どこでねじれているか、よく確認してみてください。見た目じゃありません。見たらダメです。目をつぶってやってみましょう。この時転ばないように気をつけてくださいね。で、手のひらを上向いてるところからぐっと下向けます。その時に目をつぶって、どの辺が動いてるかなっていうのを確認してください。どうでしょうか。きっとですね、この手が動いてるとか、手首がねじれてるっていう方が多いんじゃないかと思うんですね。手首がギュッとなってるとかですね。そりゃそうだろうと、手のひらがこう下向いてるんだからって思うかもしれないんですけど、これが実は間違った感じ方なんですね。じゃあ何かっていうのを今から説明します。実は手首じゃないんですね。じゃあそれを答えはいい方に聞いてみましょう。じゃあいい方の手で同じように手のひらを上下に返してみましょう。その時に目をつぶってみましょう。その時にどこが動いてるか確認してください。確かに手のひらとか手首はよく動いています。動いてます。確かにそうです。でも、元をたどると、どこから動いてるでしょうか。そうです。この、肘の近くから動いてるんですね。実は手のひらをこう返すというときには、手首が動くよりも、実は大事なのはこの肘の近く、肘のちょっと前ですね、このあたり。専門的には前腕と言いますけれども、ここからボローンと転がってる感じがあると思います。いい方はですね。決して突っ張ったりとかギュッとねじれるっていう感じではないと思うんですが、実は正しい感じ方というのは、
この肘の前、前腕というところ、ここがゴロンと転がる感じ、これが実は正しい感じ方なんですね。じゃあ今から麻痺側でもそれを気をつける、感じるようにやってみましょう。それがうまくいけば緩むかもしれません。で、麻痺側でやる時のポイントは、どうしても硬いのでギュッとやりたくなりますが、あまりギュッとやらないでください。まだ比較的柔らかい範囲ですね、動かし始めとかはまだ柔らかさがあるっていう方も多いかと思うんですが、そういった柔らかい範囲、あまり突っ張るところではやらないでください。またどうしてもこう動かし始めでからもう硬いよ、突っ張るよっていう方は、例えばここに机か何かを置いていただいて、肘を、右麻痺側のこう腕を置いてもらうとちょっとリラックスできますから、その状態でやってみてください。で、やる時のポイントは一つ、麻痺側のこの前腕、肘の前、ここがゴローンと転がる感じを探す、感じながらやってみましょう。実際やってみましょうね。いい方の手で麻痺側の手を持ちましょう。手首でも結構です。で、そーっと動かしましょう。下向けて戻す、あまりギュッとやらないです。この時にあなたが感じていただきたいのは、ここが転がる感じを探しましょう。転がる、はい、戻る、そう。そこがゴロンとなってるかな、いい方と同じ感じがするかなというのを探します。どうですか？言われてみたらなんとなく感じるということでもいいですよ。で、なんとなく感じるなっていう時に、この抵抗感どうでしょうか？さっきと比べてちょっとスーッと下向きやすかったりするんじゃないでしょうか。これが実は正しい感じが、正しく感じると脳の指令が正しくなるので力が勝手に抜けるんですね。どうでしょうか。で、ここからの進め方としては、最初は、いい方の手で助けてあげてやりましょう。慣れてきたら一緒に麻痺側の手でも一緒に動かすような気持ちで練習してみましょう。そこから徐々に麻痺側で動かす量を少しずつ増やしていくと、自分でもこう動かせるようにもなっていく可能性もありますので、ぜひ、試してみてください。今回は、手のひらを返すコツですねっていうのを紹介しました。で、このですね、ビデオを見てもうまくいかないという方も決して諦めないでください。この動きのコツのリハビリというのは基本的にはオーダーメイドです。あなたの脳の状態に合ったコツっていうのを、本当一人一人違うコツを見つけていくというのが、本当のやり方になります。なのでちょっとしたこう同じ動きとかでもちょっとした気をつけ方を変えたり、姿勢とかいろいろあるんですけども、気をつけ方を変えたり、この練習の順番を変えたりするとうまくいくんですね。例えばこの腕のコツの前にこう座るコツをやったらうまくいくとかあるわけです。なのでまずは、そういった意味でやり方を変えたりコツの内容を変えたりするとうまくいくことがあるので、まずはこれビデオを見てもうまくいかない場合でも、ホームページの中とかに他のコツがいっぱいあります。他の腕のコツですとか、指のコツとか、肩のコツとか、お尻のコツとかいっぱいあります。それをいろいろ試してみてください。で、他のうまくいくやつを見つけて、その後にまた今日のこのコツに戻ってもいただいたりすると、うまくいったりすることもあります。なので、決して諦めずに試してみてください。で、それでももしうまくいかない場合は、ホームページからメールやお電話で相談をしてください。基本的にはもうオーダーメイドのものなので、結局はこう実際にリハビリをしていく中でお会いして進めることが一番なんですけれども、電話やメールなどでご相談いただいてもできるだけ詳しくアドバイスをさせていただきますので、気軽に相談してください。決して諦めずに、頑張っていきましょう。はい、じゃあ今日は以上になります。じゃあ失礼します。